俳優の神尾楓珠が4月22日、自身が MC を務めるフジテレビ系、サスティーナ、こんなとこにも SDGs に復帰。視聴者に向けて挨拶した、神尾楓珠、番組復帰でコメント。1月より番組への出演を休止していた神尾だが、21日にマネージャーのインスタグラムにて同日の放送回より復帰することを報告。放送の冒頭では、同じく MC の倉科カナとシェリーが、今週は3人が揃いました、と喜び、神尾も、お久しぶりです、と挨拶した。そして倉科とシェリーが、これこれって思うよね、と神尾に呼びかけると、安心します、と笑顔。落ち着いたテンションでの反応となったことへ、シェリーが、しっくりくるよね、と再び問いつつ、この圧が良くないよね、笑、と笑いを誘うと、神尾は、そんなことないです、笑、とリラックスした様子で返事をしていた。神尾は2022年12月、都内で行われた CM の記者会見を欠席。2023年1月7日には、レオポルド美術館エゴン・シーレ・テン・ウィーンが生んだ若き天才のオフィシャルナビゲーターを降板すると発表し、その後も体調を心配する声が寄せられていた。